それでこのエレベーターもですね、リニューアルしたんですけれども、リノベーションか、何度か子供の頃泊まって、1980年頃ですね、頻繁に泊まって中に閉じ込められた人もいました。裏側から行ってみます。スリーベルトのセンターですね。今日はすごくムクドリが、スターリンが、松戸から来て、すごく泣いていて、多分浦安の方に行ってるんじゃないかなと思いますけれども、すごいですね。みんな言ってました、地元の人は。また泣いてる、不気味だねとか、七国みたいだねって。本当にこの行徳ってすごく古いので、このカメラの向こう側がずっとお墓だったんですけれども、ですね、この辺りにですね、子供向けのその戦隊ものですね、おもちゃ屋さんがあって、雑貨屋かな、よく、小さい5、6歳の子供が学校帰りに遊んでいたんですけれども、栃木屋っていうお店だったんですね。そこでよく少年がですね、小学校1年生とか2年生の男の子が、遊びますよね、いろいろおもちゃとかで戦隊ものの。それでいきなり店の怖いおばさんが、40歳ぐらいの、この辺りですね、子供5、6歳の子供を万引きだと言ったり、すごいんですね、捕まえよう捕まえようっていうのが。それで、ちょっと今行徳駅の方面に、このポニー行徳っていうのも目の前にありますけれども、この辺りっていうのは本当に、不気味って言ったら ダメなんですけれども、不気味なんですね、このポニーってありますけれども。昔、1985年にはおにゃんこクラブの高山美子さんが、なんか蛍光の黄色のレインコートを着て、このポニーの入り口に入ってて、私も遭遇したんですけれども、フジテレビですね、フジテレビのアイドルですね。それでこの2階におもちゃの小宮ってありまして、もうないんですけれども、そこでやっぱり男の子がトイレでよだれ流っちゃうっていう、ちょっと知的障害者ですよね、先日の大日の、その明田駅の大日の、50代の清掃員ではないですけれども、精神障害者の、似たような精神障害者の男性が、この2階のおもちゃの小宮で、ね、子供に性的いたずらをして捕まった例もあります。で、この中に入ってみますね。ここがこの林前さんのところですよね。至って普通なんですね。普通なんですけれども、ちょっと怪しい。これはなんか地震の音にここ来ましたけど、これはもうほとんどベトナム系ですよね。